去年10月、そうですね。晴れる時があったんですね。で、定期的にですね、歯医者さんに行かれているっていうことなので、これすごくね、素晴らしいことだと思います。で、同じような状況っていうのは、定期検診に行かれていてもたまにあるんですね。どこかが取れたとか、ここがちょっとピンポイントで晴れたとかっていうことはあるかなと思います。で、定期検診でこれ行かれてるのはすごい僕いいなって思うんですが、これもし行ってなかったら、多分もっと腫れたりとかトラブルっていうのがもっと出てる可能性高いんですね。なので、引き続き定期検診に行って見てもらってるのはすごく重要かなと思っております。で、行った時ちょっと今話聞いたら、なんかこう、ちょっと定期検診の後なのかな、行った時にちょっと、ちょっと冷たい感じで、いや、ちょっと火をつけてもすぐ取れるからと言われて、適切な自分がなるほど。で、やっぱりちょっとね、晴れたりとか、なかなか家だけで改善できないことっていうのも多いので、そういう時は定期検診がやっている時でも、なんか症状あった時に連絡をね、していただけるといいのかなと思います。それがね、かかりつけ歯科医の役割だと思いますので、定期的なね、メンテナンス行かれるのと、なかった時は、連絡をすぐ入れてもらうとね、いいかなと思います。先生の方も多分、寂しかったりするね。なかなか言ってほしいのがあると思います。そうですね。市販の薬はどうなんでしょうね。よくなりませんでしたということなんですけど。その腫れた原因が何かしらあるかと思うので、その原因を取り除くっていうのも重要になったりするので、なかなか市販の薬やから、目薬なのかな、それとも、薬局で売っている歯茎の生えにくく、歯磨き粉なのかな、っていうところでいくと、結構いろんなものがあったりするので、それが適切に合ってるのかどうかっていうのがなかなか分からなかったりするので、その時は、歯医者さんに連絡を入れるといいかなと。よくテレビのコマーシャルに腫れが来ますというような宣伝で出てるようなのが今多いですよね。そういうようなお薬も出てるんですよね。今腫れが来ますとか、そうですね。出血が止まりますとか、そういうようなこと。そうですね。で、お薬のね、そういう処方をしていない一般で売ってるお薬っていうのは、そういう強い病気のところに対してまで対応ってやってないんですよね。日常的な歯茎がちょっと出血するなっていうところに対しての効果のあるものだったりするので、これがなんか急に腫れたとかっていうのは対応していないので、例えば歯磨き粉であったりとか、生薬配合とかに言ってるようなとかね、薬局で売ってるやつは、そういう突然の状態のところにあまり対応しているもの少ないので、それはもう、かかりつけの歯科医の方に連絡をしていただくのが一番安心かなと思いますね。はい。6ヶ月、半年に1回ですが、先ほど先生のお話で、年に3回から4回ということだと、そのリスクが、歯を失うリスクが3分の1に出るというようなお話がございましたので、だからそういう意味では6ヶ月に1回でもいいんですが、もう少し定期検診の回数を増やしてもそうですね。妊産ことによって実際の多分患者さんの中のリスクに合わせて提案してくれると思うので、何ヶ月に、来てくださいねっていうのは言ってくれると思うので、それに従いながらやっていけるといいかなと思います。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ次の質問いきますね。62歳の男性の方です。現在、歯医者に通院しています。奥歯2本が歯周ポケットが9ミリと6ミリで、歯周病と判断されています。しかし、治療が無理と言われました。本当に治らないのでしょうかということなんです。治療が無理と。はい、ありがとうございます。今のお話にあった歯周奥歯の方で、歯周ポケット、歯の動きの境目が6ミリから6ミリと9ミリあるというのは、これ大体、歯周病でいうと、中等度と重度歯周病と言われています。で、ある程度歯周病の治療をすることで、この中等度を、ちょっと軽度の歯周病ぐらいにまで少し改善することができます。で、重度のところに関しては、ちょっと中等度ぐらいにまで改善することができます。ただ、
根本的に今あるその6ミリもしくは9ミリの健康なところまでゼロにできるかというとなかなか難しいのが現状です。なので、そこに関してある程度落ち着いた状態を維持するのと、それを、悪くならないように、管理していくっていうふうなのがそこに対する治療のアプローチかなと思います。もうこれ治らへんわと思って諦めて歯医者さんに行かない状態になっちゃうと、そこで今ちょっと進行しているところがさらに悪化してしまって歯を失ってしまうリスクにもつながっていくので、そこに関してはこれ以上悪くならないように歯医者さんで定期的に管理を受けていってもらうようにするのがいいかなと思います。個別のちょっと詳細のところに関しては実際にちょっとレントゲン見たりとか状態の精査が必要になるので、一般的にはそういうような管理の仕方になるかなと思います。歯周病の場合、治療が無理と言われるようなケースは結構あるものなんですか？治療が無理っていうふうな話を言われるときに大きく2つあって、1つはあまり歯周病をやっていない先生っていうのもあります。歯周病学会に所属して歯周病の勉強をしている先生っていうのは10万人歯医者さんいるうちの大体1万数千人しか歯周病学会に所属して歯周病のことを専門でやっている先生っていうのはいないんですね。だから残りの8万5千人の先生は、ちょっと難しそうな歯周病やなって思ったら、もうこれちょっと治りませんねっていうことがあるっていうのも正直聞いたりもします。もう一個は学術的な意味で、根治、完全に治るよっていうことはないっていう意味で歯周病は治りませんっていうふうなことを言うことがあります。これ例えば、糖尿病って治りますかって言われたときに、糖尿病は一生付き合っていかなあかんからねっていうのを、糖尿病って治りませんっていう言い方をする、糖尿病って治りませんって言い方をするのと同じような感じで。なので、でも糖尿病は治りませんっていうか、糖尿病をコントロールして付き合っていくことができますっていうのと同じ意味合いで使っているんです。なので、歯周病に置き換えると、歯周病は治りませんっていう表現の仕方をすることがあるんですけども、それは歯周病と適切に付き合っていって、その歯を延命していく、その歯を長持ちさせていくことができます。というのと同じように捉えてもらったらいいかなと思います。はい、わかりました。奥歯が2本ということなんですけど、歯周病で奥歯っていうのがよくあるケース。ありがとうございます。奥歯の方がやっぱりどうしても磨きにくかったり、ケアがしにくいので悪くなりやすいです。なので、そういうところは適切に話をできるというのはすごくいいことだと思いますので、そこからの管理と対応でしっかりと進めていかれていいかなと思います。はい、わかりました。やはり磨きにくいところが歯周病になっていくということですね。はい。じゃあ次の質問に行きますね。79歳の男性の方です。奥歯に、ポケットが、歯周ポケットのことですね、ポケットができているが、積極的な改善処置が受けられていない、括弧してブラッシングを推奨するのみということなんですね。これはどういうふうに先ほどとなんですけど、積極的な改善のその処置が受けられておられないということなんですね。ありがとうございます。これも大きく2つあって、1つは、歯周病をどれぐらいやっている先生のかっていうところによるかなと思います。10万件歯医者さんあるうち、10万人の歯医者さんいるうちの歯周病もある程度歌ってる1万数千人の歯医者さんのところか、それ以外かっていうところでまず分かれるかなと思います。もし歌っているところであって、それで今歯ブラシが今していることですねって言って、それ以外のことが特に提案がないんであれば、そこが一番のベタな取り組む方法としては歯ブラシが今一番有効な方法なのかなと思います。うちでもこの人の今のここのちょっと歯周病のちょっと弱っているところに対する積極的なアプローチだったら、もう歯ブラシが今一番やっていくことだなっていうような方もいらっしゃいます。で、2つ目の方でいくと、今言った歯周病されてない先生だったら、もしかしたら歯周病に関してそこまで積極的に取り組めないということも可能性はあるので、一つは歯周病の、
の専門医が調べてもらったら、その歯周病をやっている先生っていうのも、大阪でもね、何百人かいますので、一度話を聞いてもらうっていうだけでもいいかなと思います。南の方でなければ、市町村に1人か2人ぐらいは、そういう歯周病の専門医認定医の先生っていうのはいますので、一度ちょっと相談して話を聞いてみるっていうのはしてもいいかもしれないですね。どうもお伺いしていた歯周病の専門医の歯医者さんって意外と少ないという感じなんですか？そうですね。人類最大の感染症と言われているのに、今それだけ対応ができていないということなんですかね。可能性もそうですね。先ほど10万人の歯医者さんがあって2500人ぐらい歯周病の専門医の方がおられるということですよね。ですので、歯医者さんにいろいろ他の歯医者さんとか専門医とか見つけられるというので、具体的な処置の方法が見出せるということもやらせていただきますね。はい。その同じ方なんですけども、インプラントはもっと安くならないのでしょうかということなんですけども、これはどうなんでしょうか。ありがとうございます。今大体今の話に出てきたインプラントっていうのが歯がないところに対して、歯を作る方法の種類です。世の中に歯がないところに対して歯を作っていく方法は入れ歯かブリッジ、横の歯を削ってつなげるブリッジかインプラント、今お話ししたインプラント、歯の根っこを金属のインプラントというものを入れてかぶせる。この3つしかないんですね。で、今インプラントというのは保険が効かない方法になっていて、なので、基本的に全額自己負担で治療を受けないといけないというのがあるので、金額ってどうなのって話がされたんですね。で、今、インプラントの相場がおそらく、手術とかぶせの費用を入れると、大体25万から50万の間ぐらい、60万ぐらいかな、間ぐらいに1本なっているんですね。で、金額でおそらく言うと、大阪大学でも大体、55万ぐらいでしています。じゃあ、金額が下がるのかって言ったら、おそらくあまり下がらないかなと思います。理由は2つあって、1つは下がることで、多くの人に対して適切にできる先生があまりいないのもあるので、そこでいくと、あまり価格を下げて危ないっていうんですかね、技術が伴ってない先生がやってしまうリスクがあるかなっていうのが一つはあるかなと思います。で、もう一つはインプラントって、やっぱりすごくいい治療なんですけども、その後のメンテナンスとかフォローとかサポートっていうのが必要になるんですね。入れ歯やったらもうちょっと合わへんわって言って外したらいいんですけども、インプラントって骨の中に埋め込むので、後の対応までずっとしていかないといけないんですね。そうなると、どうしても5年、10年、15年、20年で付き合っていくことになるので、そういうランニングコストを考えたら、なかなか安くはならないかなと思ってます。で、あとは、1本10万円でとかっていう格安インプラントもないことはないんですが、蘇生がちょっと不明なものがあったり、中国で作っているものがあって、その後どういうふうな製造しているのかわからないものであったりとか、安かろう悪かろうで大量にあってっていうので、トラブルを抱えてうちに来られている患者さんも何人かいたりするので、あまり激安を求めてしない方が、今のところは医療安全上安心かなと思います。はい、今インプラントの話、新聞なんかでもですね、よく取り上げられるんですね。よくやっぱり安全性の問題が一番大きいということなんです。でこれは技術の歯医者さんの技術の問題もあるということも聞きますし、インプラントの場合は口腔外科の範囲が入るんですね。口腔外科ですよね。ですので歯医者さんプラス外科ですね。そういうお医者さんの専門知識もいるところでの治療ということになるということらしいですね。ですので、非常に今インプラントがたくさんね、情報として出てきてますけれども、10万円ぐらいの安い値段ではちょっとしんどいんじゃないかというような気がします。はい、よろしいでしょうか。はい。
険適用というのは何か進んでないんですか？インプラントですね、保険が効けば安くなりますけども、どうでしょうか、そういうのは。ありがとうございます。今、日本においては、そうですね、今後の医療財政のことを考えたら、インプラントであるとか、あと入れ歯とか、かぶせ物に関しては、保険から外れていく方の今、流れが大きいんですね。医療財政やっぱり圧迫されているので、そういうかぶせ物とか入れ歯とかに関しては保険から外そうっていうどっちかというと流れになってます。で海外で言うと、アメリカはこういう国民皆保険ないので、かぶせ物の費用とかも大体10万円とかしているし、根っこの治療も大体20万円ぐらいしています。で、お隣韓国も国民皆保険じゃあるんですけども、そういうかぶせに関しては、保険外になっていっているというのが、これが多いです。これはヨーロッパの方においても今同じようなことになっているので、国の医療財政のことから考えると、基本的にはそういうかぶせ物とかインプラントとか入れ歯とかはどっちかといえば保険から外そうっていうふうな流れになっているので、入るっていうのはちょっと厳しいんじゃないかなと今の日本の財政考えると思います。はい、ありがとうございます。よろしいでしょうか。はい、じゃあ次の質問に参ります。74歳の女性の方です。歯周病でということだと思うんですが、味覚が変わったりしますでしょうかということですね。出血がこれいつもあるのかということだと思うんですが、歯周病でということで、味覚とは関係あるんでしょうか。ありがとうございます。歯周病があるとですね、歯茎が炎症を起こしている、で、あとは出血をする、あとは膿が出てくる、そういうような状況がお口の中にあると、唾液の組成が変わるんですね。出血しているとか、膿がある、排尿があるというので、そうすると、味覚を唾液に味を感じるのって唾液の中に食品が溶けて味を感じるので、その溶ける唾液の中に出血血があったり膿があったりすると味の感じ方は変わります。ただ味覚が変に感じるというのは、この歯周病以外にも全身疾患、体の方の具合で変わったりであるとか、あと薬剤、お薬飲んでるので変わったりであるとか、あと唾液の量が減ることで味の感じ方が変わったりとか、他の要因もあったりするので、一度歯医者さんでそういう歯周病は大丈夫なのかというようなところの話は聞いてもらうのと、それでも歯周病の方は問題ないけどもっていうのであれば、内科の方の先生にお話をしてみるというのが有効かなと思います。別の病気も考えられるということですね。はい、わかりました。よろしいでしょうか。はい、次のご質問ですね。76歳の女性の方です。入れ歯のことでということなんですが、現在自分の歯は24本、内分は義歯です。左下の歯が4本、続けてないところがありますが、入れ歯は右側にまで伸ばしてかけています。ブリッジということですかね。はい。入れ歯のバネがバネをかけているということですね。右側にまで伸ばしてかけていますが、作った時はどこかが痛く、直してもらったら別の場所が痛くなるので、今は緩んできて痛みはないのでそのままにしています。舌で触れば浮き上がる時もあります。ぴっちり合わせた方が良いでしょうか。他の歯も動いているのもありますが、入れ歯をしているから大丈夫と先生はおっしゃいます。歯の掃除は3ヶ月に1回出ます。また入れ歯を外すとき、硬いのは両側の歯に負担がかかりますか、歯ぎしりも良くないですかということです。ありがとうございます。今、入れ歯がちょっと緩いっていうことですね。で、それに対してそれがじゃあ状態悪くなるのかっていうところなんですけども、これちょっと少し難しいところで、あまり緩すぎると実際に取れてしまったりとか、緩んで動いていると歯茎が擦れて骨が歯茎の痩せてしまったりとか、そういうようなことになったりするので、絶妙なところなんですけども、ちょっと取れにくいので、ちょっとだけ締めてもらうとか、そういうふうなちょっとことをお願いを歯医者さんの方に言えるといいのかなと思います。で、きつく締めすぎると、やっぱり負担がかかって、そこの歯に負担がかかってしまって、バネを引っ掛けている歯が弱ってしまうというのもあり得るので、取りやすさを、かかりつけの先生とも相談ですね、しながら、取りにくさ、取りやすさを調整してもらうのが一番いいかなと
歯を外すときに硬いので、両側の歯に負担がかからないかというご心配があります。あまりきつすぎると負担どうしてもかかりやすくなるので、適度なところですね、先生と相談しながら調整してもらえるといいかと思います。歯ぎしりもあるということなんですが、歯ぎしりも、良くないと言われると、なかなか歯ぎしりを、ね、寝ておられるときだと思うんでしょうけど、歯ぎしりが対策もいるという。そうですね。で、歯ぎしりは、今日ちょっと話の中にも出てきたんですけども、今、歯を失う原因の、3つあるって話をお伝えしたんですが、1つは虫歯、1つは歯周病、で、もう1つ、さっきちらっと挙げたんですが、破切っていうのがこれね、出てきていました。ここですね。この破切っていうのがあります。11%歯を失うリスクとして。で、歯ぎしりが、この破切、歯が割れる大きな原因の一つになっているので、歯ぎしりのコントロールはやっぱりしてもらった方がいいかと思います。歯医者さんに行って、歯ぎしりがあるんだけどもっていうふうなことをお伝えいただければ、そこの歯医者さんで、内臓バンドって言って、歯ぎしりの防止装置を作ることができます。よくね、ボクシングの選手とか、クッションだけカポってはめているマウスガードってあると思うんですね。ああいう医療用のもうちょっと薄いやつがありますので、そういうのをはめることでクッションの効果あります。そうすると歯に負担がですね、一部かかったり割れそうな負担がかかるのが全体にクッションの効果で分散されるので、そういうふうなのを入れてもらうっていうのは歯を守るためにすごく重要かなと思います。そういうふうなのもちょっと相談をしてもらったらいいかなと思います。これも歯ぎしりやれば保険適用で作れますので、大体3割負担だったら3000円から5000円ぐらいで作れたりしますので、ちょっと歯ぎしりに関してはそういうふうに先生相談をしてもらえていいかなと思います。実際いたらね、この歯ぎしりやったらなしでこういうふうな家での気をつけるポイントを気をつけてもらったらいいよっていうふうな話もあったりしますので、かかりつけの先生にご相談いただければと思います。はい、よろしいでしょうか。じゃあ最後の質問になります。78歳の男性の方です。1つ目、2つあるんですが、1つ目は8020は自分の歯の本数のみでしょうねという、義歯ですね、義歯なども入れての数でしょうか。入れ歯も数に入るのでしょうかということですね。ありがとうございます。日本歯科医師会で言っている8020運動というのは、自分自身の歯が80歳の時に20本あったらいいですよっていうふうなことで、自分の歯の方です。これは、目標として自分の歯を20本残しましょうというふうなところで言っています。でただ、物を噛みやすい、これなんでそういうふうになっているかというと、20本ぐらいあれば、ある程度奥歯の方まであって、物を噛めるよねっていうところで言われているので、これ20本ないからどうしようとかっていう方もいらっしゃっても、それは20本に相当する分ぐらいの看護場所があれば健康維持できるかなと思いますので、ない人は看護場所が20本になればいいかなと思います。はい、ありがとうございます。8020運動ってかなり効果を上げててということで、数字的にはいいんですよね。今、半分の方が、50% の方が達成しているそうですね。はい。ちなみに全部で28本ですか。そうです。そうですね。調べて28本。はい。で、20本あればということなんですね。はい。もう一つのご質問です。先ほどちょっとお話出ました再生医療のことなんですね。再生医療の話がありましたが、歯槽骨が溶けた状態でも可能でしょうかということですね。ありがとうございます。先ほど挙げさせてもらった方法は、そういう歯周病で溶けてしまった歯槽骨、なくなってしまったところを戻すので、そういうふうなところが適用になります。ただ、かなり適用の幅が狭いので、できる人はね、結構、今のところは結構ごくわずかっていう感じかなと思います。うちにも相談を来られている方の、大体5人に1人ぐらいかなと、それが適用になる人は、かなというのが今の感じです。
正直、自分自身で症状として歯が動くなとか、ここなんかちょっと歯茎違和感強いんだけどもっていうところまでいってるところは適用にならないことが多いです。その1個手前の歯医者さんで定期検診してて、ここだけちょっと歯医者さんでここの数字がちょっと悪いんだよねとか、レントゲンとかの時にここだけちょっと骨が一部分溶けてるんだよねっていうふうなところ、自分では症状わかんないけども別に何も違和感ないし悪くないんちゃうかなって思うけども、でレントゲンであるとか検査で見た時にここ一部分だけちょっと悪いよねっていうぐらいなのが適用になるぐらいです。はい、ありがとうございます。おとついですかね、iPS 細胞で網膜が治験を成功してきているということで、報道だったんですけれども、iPS 細胞なんかとは関係がしてくる領域ですか？ありがとうございます。今、iPS 細胞でも、これ大阪大学で iPS 細胞を用いて、こういうふうな歯槽骨の再生っていうのを研究を進めていってます。で、ちょっとこれ、簡単に言うと、これは細胞を増やすくする、骨を作る細胞とかを増やしやすくするお薬です。で、iPS 細胞を用いているのは、これどっちかといえば、その骨を作るその細胞自体を作るっていうものになるので、ちょっと別の治療技術になるんですね。でこれから先、iPS 細胞を用いているのも、今後、多分まだ10年とか先にはなるとは思うんですけども、大学病院とかでは試験っていうのは進んでいくのかなと思います。はい、ありがとうございました。はい、以上で質問は全て終わりました。何か他にこれはどうしてもということがありましたらないですか？はい。じゃあこれをもちまして本日のそのセミナーに終了とさせていただきます。小崎先生、もう一度大きな拍手をお願いします。この後個別相談希望される方、ちょっと手挙げていただけますか？はい、じゃあちょっとそこに残っていただいて、はい、じゃあ本日はこれで終了させていただきます。お帰りにアンケートをよろしければご記入いただいて